やめてくださいね。オッケーした、すまん。え、強すぎねえか。はい、ここで、ギガフレア打っていきましょう。やーば。皆さんこんばんは、MK です。本日スマブラスペシャルにセフィロスが参戦したということで、早速やっていきたいと思います。なんですけど、現時点だとこのセフィロスチャレンジをクリアしないとセフィロスを使うことができないみたいなんですよね。まずはこちらのクリア目指していきましょう。難易度選択、イージー、ノーマル、ベリーハードとありますが、まあここはベリーハードでいいでしょう。一番強いセフィロスを倒したいですよね。そしたらこっちのファイターはもちろんクラウドでやっていきたいと思います。そう、セフィロスはファイナルファンタジー7のラスボスなんですよね。いや、緊張しますね。おっと、体力低下。相手が200で私が150ですので、若干分が悪いんですけど、まあゴリ押せばなんとかなるでしょう。セフィロスは攻撃範囲が広いので、なるべく相手に近づきながら戦っていきたいと思います。そうしないとこっちの範囲に入らないんでね、あっちに一方的に攻撃されると嫌なので。なんだ今の、よくわかんないものを飛ばしてきましたけど、ちょっとわかんない攻撃はやめてもらっていいですか。相手が166、こっちが123。まあだんだん近づいては来てますけど、なるべく100を切らないうちに相手の100を切っておきたい。危な、なんだそれは。よくわかんないことしないでって言ってるでしょ。はい、じゃあここスマッシュで攻撃していきましょう。やめてやめてやめて待てよ、いいぞいいぞいいぞ。結構お手玉状態にはなってるので、このペースを崩さないようにやっていきましょう。一回ペースが崩されると多分まずいぞ。オッケー。はい、なんとかリミットゲージもうまく使って攻撃できました。それ復活してくるんかい。無理だと思った今、なんなら落ちたんじゃねえかって感じだったんですけども、ここスマッシュ当てていきましょう。まあそんな簡単に当たらないよね。それ何、そのなんかちっちゃいの飛ばしてくるやつ何、よく分かってないんですけど。はい、ここは下スマ。うわ、なんでダブルで当たらんの。待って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 、こわ、長っ。そんな長いことある。なんだなんだなんだ、これはなんだこれはなんだこれはなんだ、ガードすればいいんですか。もう間に合わない。なんか今くるくる弾が回ってましたけども、あれどうするのが正解だったんでしょうか。そしたら 83.6、 あ、こっちが 77.7。 ラッキーセブン、ラッキーセブンの状態で勝っていきましょう。 OK、 いいぞ。 77.7 を意識して落ち着け。 OK、 うわ、今いけた。今もうダッシュして攻撃でも全然間に合ったと思うんですけど、やめてやめてやめて、こっち来ないでこっち来ないで。 OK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 、 なるべくお手玉のまま終わらせたいと思います。ここ、うわ、当たらんか。まただ、またそのなんか丸いの来た。これ多分ね、避けれるんで、うわ、やばいぞ。待ってやばいぞ。 35.3、 待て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 、あっちが 38.1。 ちょっと待てよちょっと待てよ、ここで気を抜くとやられる。気を抜かずにやっていきましょう。待って、緊張してきた緊張して、さすがベリーハード強えな。オッケー、うわ、まだかいまだかい。オッケー、いけるぞいけるぞ。11、オッケー。待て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 、いやでもさ、相手のコンボとかが入るともう全然やられる可能性ある。オッケー、素晴らしい。はい、最後は強切りで決めていく。なんとか勝ちました。これでセフィロスが使えるようになったんでしょうか。セフィロスチャレンジベリーハードクリア、2分9秒03早いんでしょうか遅いんでしょうか、よくわかりませんけどセフィロス参戦 OK。 はい、ということでトレーニングモードにやってきました。早速技表の方を見ていきましょう。 B でフレア、メガフレア、ギガフレア、ボタン長押しで力をため、離すと火球を放つ、貯めるほどより短射程でより大きく爆発するということで、じゃあ一つずつやっていきましょうか。 B でフレアどれくらい食らうんでしょうか。 16.2、 え、結構食らうな。はい、そしたら次メガフレアどうでしょうか。 28.3、 やば、飛び道具だけでこんなに食らっちゃっていいんでしょうか。はい、そしたらラストギガフレア、これは結構食らいそうですけど 47.0、 え、マジで強すぎないか。しかも結構吹っ飛ばし力もあるみたいですね。だとしたら飛距離が結構短めとかそういう話なんでしょうか。ここでマリオに当たりますか、当たんないか。うわ、結構短いな。セフィロスの本当に3メーター手前くらいまでしか当たりませんね。これはちょっとロマン技的な感じもしますけど、頑張って狙っていきましょう。はい、次は B 横シャドウフレア、小さな弾を放つ、弾は当たった相手を周回し一定時間で相手に向かって収束後爆発するということで、じゃあシャドウフレア打ってみましょう。ポン。はい、これでおっと弾が周回していますね。で、一定時間後どれくらい食らうんでしょうか。 7.8 ダメージで、これは確かね結構な数与えれるんですよ。マックスで何個でしょうか。5個か、5個与えると結構食らうんじゃないでしょうか。はい、これが全部マリオに当たりまして 49.8、 素晴らしい。
これは結構相手に牽制としても使えそうですね。はい、じゃあ次見ていきましょう。次は B 上一線とハットを一線、スティックで方向を決め、その方向へ切り抜ける、ボタン長押しで連続8回切りつけるということで、じゃあまずは一線からいきましょうか。一線どれくらい食らうんでしょうか。 8.4 ダメージ、そんなに吹っ飛ばし力はなさそうですね。はい、じゃあ次はハット一線、どれくらい変わるんでしょうか。おっと、連続で切りつけて 27.7 ダメージ、結構ダメージ数は増えましたね。そして吹っ飛ばし力も最後はありますので、バーストにも使えるんじゃないでしょうか。そしてこれは復帰技としても使えそうですね。下からもいけますし、横からこうやって復帰することもできますので、なかなか使いやすいんじゃないでしょうか。はい、そしたら次は最後 B 下見ていきましょう。 B 下で先行、前方に光の障壁を張る、一定時間が経つか攻撃を受けると障壁を先行溶かして攻撃するということで、じゃあ行きますよ。 B 下障壁、ダメージは 9.6 ぐらいか。まあ相手の攻撃が入っていればもうちょっと相手にダメージを与えれるんでしょうけど、単純に使うとまあ 9.6 ダメージぐらいですね。空中でも使えるので、これでこう相手のタイミングをずらしたりとか、そういう感じでもいけるんじゃないでしょうか。はい、じゃあ技が一通り見終わったということで、セフィロス最大の特徴を紹介していきましょう。肩翼、不利な状況になると背中に肩翼が生え、能力が上がるということで、そう、蓄積ダメージや残りのストック数に応じて肩翼が生えるんですよね。で、効果としましては攻撃力や移動速度が上がる、空中ジャンプが2回可能になる、スマッシュ攻撃の出始めがスーパーアーマー状態になるということで、まあいいことしかないんですよね。じゃあ早速こちら試してみましょう。まずは普通のスマッシュ攻撃、肩翼じゃない状態だとどれぐらい入るんでしょうか。 33.6%、そしてこの状態だと1、2段ジャンプしかできませんね。はい、じゃあこれ肩翼の状態だとどうなるんでしょうか。どれくらいダメージ上がりますか。グッとスマッシュを貯めまして、肩翼状態のマックススマッシュ 43.6%、 結構変わりますね。そしてこの状態だと1、2の3段ジャンプができると、まあもちろん肩翼状態の方が強いんですけど、この状況になっているということは追い込まれているということでもありますので、まあ一発逆転に使えるかなぐらいで考えた方がいいんじゃないでしょうか。はい、ということで最後の切り札見ていきましょう。スーパーノバ、前方を広く切り払う、相手に当たるとセーファセフィロスが降臨し、超新星爆発で相手に大ダメージを与え、時に状態異常にする、最初の切り合いで相手を3人まで巻き込めるということで、じゃあスマッシュボール出していきましょう。はい、こちら攻撃しまして、取りましていきますよ。マリオさんお覚悟。はい、じゃあここ決めていきましょう。最後の切り札かっこいい。おー、でかいな。どうなるんでしょうか。星が爆発していく。まさかの星の爆発に巻き込まれるというとても変わった攻撃なんですけど、今は吹っ飛ばし力が高かったパターンみたいですね。もう一パターンぐらい出してみましょうか。はい、じゃあ1、2の、オッケーいいですね。はい、じゃあここもう一度やってみましょう。状態異常を1回くらい見たいんですけど、はい、もう1回星を壊しますよ。星を何個も壊しちゃっていいんでしょうか。はい、今度マリオさんはおっと、お花の状態になりました。さっきより吹っ飛ばし力はないものの、こうやって連続でダメージを与えることができますね。まあこれはランダムなので狙うといったことはできないと思いますけど、まあこういうものだという感じで覚えておきましょう。よし、じゃあ早速大乱闘に行きたいと思います。はい、大乱闘モードにやってきました。私はもちろんセフィロスなんですが、今回は相手もセフィロスでやっていきたいと思います。なんか見分けがつきやすいカラーとかありませんか。おっと、上半身裸があったのでこれでいきましょうか。裸の方がコンピューターで、裸じゃない方が MK さんですね。相手はレベル9で、ステージは今回追加された北の大空洞、ストック2のアイテムなしでやっていきたいと思います。待て、私裸じゃない方ですね。思いっきり見間違えました。待てやめて。ちょっと待って、レベル9だからね、いきなり強いと思うんだ。そんな大技決めてこないでくださいな。あ、結構ね、射程が長いから、あらららら、ちょっと離れたとこからでも攻撃当たりそうですね。そこまでシビアに近づく必要はなさそうです。はい、ここ上、あー、これ結構ピンポだな。なんかさ、細いな、攻撃判定が。本当にあの真横だったら真横で当てないといけないので、そこはちょっと気をつけていきましょう。いいぞ、結構蓄積ダメージ溜まってきました。やめて、危ないよ。その中投げ払うみたいなやつ強いな。あ、これか。
空中上ね。オッケーオッケーオッケー、それ使おう。あらららら、使おうって言った瞬間使いたいね使おうって言った瞬間使えなかったんですけども、うわそれもさっきやられたって、やめてやめてやめて。オッケーオッケーオッケー、私もそれやらして。おい当たんないんかい、当たれ。待ってこれ結構、あららやめて、うわーいうわ待って、メガフレアやめて。そしたら待てよ、ダメージはいいとこか、相手お危ねえ。相手もこっちも同じぐらいですので、こっからだ、落ち着け。どっちが先に飛ばされるかが勝負になりそうだ。じゃあここまで、あ、貯めとこう。そう、こういう時に貯めといて撃っておく。そうすれば当たらんか。待て待て待て、これは、終わった、びっくりするね。やめてくださいな。フレア怖いよ。フレア結構遠いな。なかなか、メガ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 。メガフレア怖いよ。はい、じゃあ空中で突きまして。今の突き当たると気持ちいいね。はい、じゃあここ降りてきてもらって、撃っていく。うわーっと、ジャストガード危ない。ジャスガか、落ち着け。ウエスマ当たらんな、そんな簡単には当たらんか。やめてやめてやめて。お互い 100% ぐらいではありますので、気をつけてやっていきまーしょい。当たらんね。はい、ここウエスマ、待って待って待って、これさ何も考えずにスマッシュ打ってもさすがレベル9だわ、当たらんこいつここちょっと意識して、あらパパパパパパパ、相手の隙を見てちゃんと当てないといけませんね。 OK 急降下。そしたらここで、待って待って待って、こういうとこで貯めるんだよ絶対、うまい人は。 OK なんとかスマッシュ当たりました。でこのねスマッシュは剣先というよりは剣の中央部分がつ、カウンター強すぎでしょ、どう考えても今のおかしくねえか。そんなカウンターがあっていいのちょっと待った、ちょっと待った、強すぎるって。ルキナのカウンターより強いぞそれ。待って、落ち着け落ち着け落ち着け。ほい、あら当たらんか。待てよ、あんまりさ MK さんまださ復帰とか慣れてないからさ、そういうのやめてね。落ち着け落ち着け。ほい、待て待て、あんまりね崖際で戦いたくないんだ。はい、ここ急降下、当たった、オッケー。うわ、急降下からのスマッシュうまくいくとつながりそうだな。その辺も狙って、あたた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 た、でうわーい、隙を見て攻撃した。あ、なるほど、それ下通るぞ今の空中下強いぞ。空中下が通るんで狙っていきましょう。はい、じゃあここは目が当たれ、オッケー、いいぞいいぞいいぞ。はい、そしたらギガ狙おう。はい、ギガ狙っていきましょう。当たれす、あーた、当たらんかい。今の当たったでしょ、どう考えても。落ち着け、やめて、避けろ。オッケーオッケーオッケー、危ない、フレアを避けて。危ないよ危ないよ危ないよ、勝ってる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 は勝ってる。はい、じゃあここギガフレア貯めていきましょう。これで飛ばせれば気持ちいいと思うんですけど、オッケー素晴らしい、まだか待て待て待て。はい、ギガフレアもう一発打っていきましょう。どうだ、素晴らしい待って、ギガフレア強すぎる。これだ、絶対これだ。おお、かっこいい、なんだそれなんだそれ、めっちゃかっこいいじゃん。おお、上裸の男が左下にいますけども、はい、なんとかコンピューターに勝つことができました。そしたらもう一戦いきましょうか。今回相手セフィロスでやったので、クラウドにしよう。まあ、セフィロスとクラウドはね因縁の仲ということで、私がセフィロスで相手はクラウドでやっていきたいと思います。結構強いぞクラウドは。クラウドってね、MK さんのイメージめちゃくちゃ強いのよ。それって、Wii U の頃だけ？なんか4、4じゃねえや。今回、スペシャルになっても強いんだったっけ、こいつって。あんまり使ってないんだよな。いきますよ。待って、落ち着け、やめて、やめて。4の頃、バカ強かったよね、本当に。そんなイメージあるわ。はい、お、あ、待って、射程で勝ってる。なんか攻撃の範囲で勝ってるぞ。これは強え。待て待て待て。ほい、オッケー。いいぞいいぞいいぞ。決めていく決めていく。これ。なるほど。フレアはさ、方向を変えれないわ。だから、ここ貯めたらこうやって撃つしかないですね。やめてくださいね。オッケー、下すま。強すぎねえか。はい、ここで、ギガフレア撃っていきましょう。やーば。相手レベル9だよ。今、レベル9に1ダメージも食らわないで1回飛ばしたぞ。セフィロスやばい。これさ、射程で勝ってれば圧倒的に勝てるわ。待て待て待て、ほいほいほい。で射程で勝ってっから落ち着け。あい、あった、今日大喜利待て待て、因縁の対決だからさ、ここは勝ちたいんだわ。はい、ここギガフレア貯めまして、あー、メガになっちゃったけど、まあいいや。はい、もう一発いきますよ。はい、もう一発、おー、当たった、フレア当たった。はい、ギガフレア当てていきましょう。さすがに当たらんか。はい、ダッシュ攻撃からの、メガフレアで牽制。おっと、ダメか。ここはじゃあスマッシュ当てていきましょう。ジャストガードうまいね。わー、だだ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 だ、やめて、今日切りうまいね落ち着け。ここまで来たら、ギガフレアとかに頼らず勝ちたい。まだ2つタックあるから大丈夫だと思う。いけ、あ、いけ、パッパッパッパ、おーっと、ちょっと待ってちょっと待って、リミットゲージ卑怯ですよ。やめてください、やめ、今日切りがうまい。ちょっと待って、そんなこと言ってらんないか。でもまだ1スタックあるか。スタックじゃねえ、ストックだスタックってマイクラだわ。1スタック2スタックってさっきから言ってたけど、1ストック2スタックでした。はい、ということでセフィロス勝ちました。強っ。
これさ、分かってない相手には圧倒できる。本当に。自分よりも射程距離というか、なんだろう、攻撃範囲が狭い相手は、マジで、勝てる。これセフィロスぜひ皆さんおすすめですので使ってみてください。ということで、じゃあ今回はこれぐらいにしておきましょうか。また新しいファイターが出たらね、実況していきたいと思いますので、そちらの方もよろしくお願いします。ぜひチャンネル登録をして次の動画をお待ちください。ということで今回の実況はここまでです。チャンネル登録がまだの方、ぜひぜひお願いします。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。